皆さんこんにちは、アクアハウスチャンネルです。今日はですね、シルバーアロワナの成長記録をお見せしたいと思います。半年でこんなにでっかくなりましたというところですね。これ6ヶ月前の映像です。この頃はとにかくですね、生き餌をたくさん入れてですね、お腹を常にいっぱいにさせておくというのでえらい苦労しました。なんせ鯉の小さい鯉子と言われているものを1000匹をですね、1週間で全部消費した時期でもあります。まあ餌代もすごい大変でしたね。でこの頃5ヶ月前ですね、このくらいになってきたらですね、冷凍餌を食べれるようになってきたのでだいぶ楽になってきました。これ今手長エビあげてますけれども、まあ、結構な量食べますね。11匹いますので、まあ、ブラックアロワナが1匹いるんですけれども、まあ、まだまだ小さいですけれども可愛らしい感じで、まあ、これが大きくなったらかっこいいだろうなと思いながらですね、混泳させております。で水槽が狭いんじゃないとかいろいろなご意見いただくんですけれども、これは後でですね、混泳するポイントというのをですねお見せしたいと思うんですね。あんまりこう縄張りを作らしちゃうと殺し合いをしちゃうんですね。本当に結構喧嘩早いので結構注意してます。でとにかくお腹いっぱいにさせてます。こうやってですね、結構体の割に大きな餌を食らいついてますけれども、まあ、これがですね魅力でもありますね。まあ、エビもゴソゴソしないのかなと思いますが、まあ、平気で食べてます。これは4ヶ月前ですね。4ヶ月前、ちょっと大きくなってきましたね。まあ、もうだんだん人工餌、乙姫という人工餌も中心に挙げてますけれども、まあ、ワカサギ、キビナゴ、人工餌と、まあ、こんなものでですね、お腹いっぱいさせてます。2ヶ月前、まあ、ちょっと4ヶ月前とあんまり変わらないように見えるんですが、まあ、徐々に大きくなってきてますね。ちょっとまあ撮影の角度なんかによって、まあ、サイズがちょっとわからないかもしれないので、まあ、最後にですね、今の映像をお見せしたいと思います。最後までご覧ください。今日の映像、今ちょうどワカサギを上げてるんですけども、だいたい大きな個体で40センチは超えてると思うんですけども、まあ、水槽も狭く感じるようになってきましたね。そろそろですね、セパレーターの位置をずらして、まあ、もうちょっと広くしてあげなければいけないかなという感じです。で、混泳で気をつけていることというんですけども、先ほど少しお話ししましたが、縄張りを作らせないために結構狭めにこうごちゃごちゃと飼育している感じですね。これは縄張りを作っちゃうと追い込んじゃいますね。なのでその意識をさせないというようにしています。まあ、あと最後落としてあげる。まあ、この狭い空間で縄張りを作らせないということが最大のポイントという感じがしますね。まあ、次回ぐらいはもうセパレーター動かないと狭いですね。今ふわふわ浮いてるのはですね、ちょっと水槽のセパレーターを入れてて向こう側にピラルクがいるんですね。なのでここにですね飛び越えないようにしてますけれども、その綿がですねちょっと詰めてありますけども、それがちょっとたまに出てしまうんですね。餌と間違えて加えちゃうんですけども、それでエアレーションを強烈にしてます。でこのエアレーションもですね、撹乱して縄張りを作らせないようにしているような感じになってますね。そしてお腹をいっぱいにさせること、これがですね、やっぱり人間もそうですけども、お腹が空いてるとイライラしてくるんだと思うんですね。で、やっぱりお腹が空いてる時間が長いと喧嘩をし始めてしまうというのがあるので、もうとにかくある程度お腹いっぱいさせています。そして全ての個体がですね、餌が食べてるかどうかというのを確認する。これ混泳は全てそうですけれども、餌を食べてない個体がいるとどんどんその個体は弱っていってしまいますので、そして弱ったところをいじめられちゃうというのがありますので、そこを注意しています。ただですね、そうやって注意をしていてもどうしても食欲の差があるんですね。なので、今一番大きいのと一番小さいのの差は結構ついてますね。まあ、ここがちょっと今一番心配なところではあります。ブラックアロワナも大きくなってきましたね。で混泳に関していろいろとですね、賛否両論あるのかもしれませんけれども、メリットもあるのかなと思っております。混泳のメリットの一つ目、これはとにかく餌食いがいいですね。シルバーアロワナはもともと単独でも餌食いはいいんだとは思いますけれども、とにかく
あのガツガツいきます。人工衛星もすぐ慣れてきました。こんな食べるようになったんですね。あとデザートにミルワームとか、いつもお腹空いてる感じがしますけどね。そしてメダレ、まあ、40センチ超えてくるとですね、やっぱりメダレとかもうちょっと小さいうちからひょっとしたら出やすいんだと思うんですが、これだと上に下にアロワナ、同じシルバーアロワナがいますので、上見たり していくんだと思うんですね。そうするとメダレが比較的遅らせられるのかなと思ってますね。これはまあ結構かっこよく育てられるのかなと。それからあのこれはどうでもいいんですけども、見た目が圧巻だと、まあ、あのやっぱり私のまあ目指すところはシルバーアロワナの大きな個体を混泳させること、これすごくかっこいいかなと思ってますね。でこれからまだまだ成長すると思いますので、またあの楽しみにしていただければと思います。ありがとうございます。アクアハウスチャンネル、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。今日もありがとうございました。アクアハウスチャンネル登録もよろしくね。